バツイチリターンライダーで小峰マチャンネル管理人です。元ブログをしていると風切り音対策に頭を悩ませますよね。私もその一人です。私は動画編集ソフトパワーディレクター365を使っているのですが、安くて基本的な機能は揃っていて直感的に操作できるので重宝しています。そのパワーディレクター365で新しい機能が搭載されたようなので、風切り音対策に有効なのか試してみたいと思います。今回パワーディレクターに新たに搭載されたのが AI 技術を使ったウィンドノイズ除去とスピーチ強調という機能です。それでは動画をご覧ください。先ほどの機能に行くには、こちらの補正強調をクリックします。はい、出てきましたね。まずはウィンドウノイズ除去をしてみます。先にオリジナルをお聞きください。バツイチリターンライダーで小峰マンチャンネル管理人です。小峰マンはダブルワークマン、ラブホのフロント夜勤バイトを終えて自宅に戻るところです。それではこの風切り音がウィンドノイズ除去でどれだけ除去できるのかやってみましょう。ウィンドノイズ除去をクリックしますと、このような画面が出てきます。正直いろいろ試してみたんですが、この保証っていうのは何が保証されるのか私まだ理解できておりません。どのような効果があるのかお分かりになる方がいらっしゃればコメントいただけると幸いです。まずは上限周波数、除去レベル、すべてマックスで補正するとどうなるのかお聞きください。バツイチリターンライダーで小峰マンチャンネル管理人です。小峰マンはダブルワークマン、ラブホのフロント夜勤バイトを終えて自宅に戻るところです。今補正してみましたが、こちらのオリジナルボタンを押すとオリジナルが聞けるので、これは比較するのに便利ですよね。次に上限周波数を変えて聞き比べをしてみましょう。上限周波数を一番下まで下げてみました。バツイチリターンライダーで小峰マンチャンネル管理人です。小峰マンはダブルワークマン、ラブホのフロント夜勤バイトを終えて自宅に戻るところです。上限周波数をマックスと一番下に下げてみると風切り音が全然違いますね。ただこの上限周波数をマックスにすると全然臨場感がありません。今度は除去レベルをいじってみます。除去レベルを一番下まで下げたらどうなるでしょうか。バツイチリターンライダーで小峰マンチャンネル管理人です。小峰マンはダブルワークマン、ラブホのフロント夜勤バイトを終えて自宅に戻るところです。
やっぱり除去レベルを 0% にするとほぼオリジナルですね。では除去レベルを元に戻して、上限周波数を半分ぐらいにしてみましょう。では聞いてみます。え、バツイチリターンライダーでコミネマン、チャンネル管理人です。コミネマンはダブルワークマン、ラブホのフロント夜勤バイトを終えて自宅に戻るところです。マックスの時に比べて風切り音は少し入っていますけども、なんか変な音ですよね。それでは除去レベルも半分ぐらい、 50% にして試してみます。え、バツイチリターンライダーでコミネマン、チャンネル管理人です。コミネマンはダブルワークマン、ラブホのフロント夜勤バイトを終えて自宅に戻るところです。先ほどより少し背景の風切り音が入りましたけど、やっぱりなんか不自然な感じがします。ウィンドノイズ除去では正直上限周波数と除去レベルの調整が結構面倒なので、私は断念します。それではスピーチ強調の方でどうなるのか試してみたいと思います。スピーチ強調の方は背景ノイズが自動的に検出除去されて音声が強調されます。スピーチ強調をクリックすると、やはりこういう画面が出てきます。まずは除去レベル 100% で試してみましょう。え、バツイチリターンライダーでコミネマン、チャンネル管理人です。コミネマンはダブルワークマン、ラブホのフロント夜勤バイトを終えて自宅に戻るところです。風切り音が全くなくなったのはいいんですが、これだと本当に臨場感がなくて元ブログの意味があるのかなって思っちゃいますね。除去レベルを 0% にして補正してみましょう。え、バツイチリターンライダーでコミネマン、チャンネル管理人です。コミネマンはダブルワークマン、ラブホのフロント夜勤バイトを終えて自宅に戻るところです。当然と言っちゃ当然なんですが、除去レベルを 0% にするとオリジナルと同じ、全く意味ないですね。では除去レベルを 50% にしたらどうなるのか試してみます。え、バツイチリターンライダーでコミネマン、チャンネル管理人です。コミネマンはダブルワークマン、ラブホのフロント夜勤バイトを終えて自宅に戻るところです。うっすらと後ろの風切り音が聞こえるんですが、やはりこれだと臨場感が足りないんですよね。除去レベルをもう少し下げてみましょう。 20% にしました。どうでしょうか。え、バツイチリターンライダーでコミネマン、チャンネル管理人です。コミネマンはダブルワークマン、ラブホのフロント夜勤バイトを終えて
自宅に戻るところです。いかがでしょうか。風切り音がまあまあ入って臨場感が保たれて、私はこれなんかいいかなと思います。もちろんこれは元ブログを配信する人の好みもあるでしょうけども、これで適用してみてどうなるのか聞き比べをしてみたいと思います。はい、新たに新しいオーディオクリップが作成されましたので聞いてみましょう。松市リターンライダーでコミネマンチャンネル管理人です。コミネマンはダブルワークマン、ラブホのフロント夜勤バイトを終えて自宅に戻るところです。聞き比べのためオリジナルも見てみます。松市リターンライダーでコミネマンチャンネル管理人です。コミネマンはダブルワークマン、ラブホのフロント夜勤バイトを終えて自宅に戻るところです。もう一度スピーチ強調で助教レベル 20% の動画を見てみます。松市リターンライダーでコミネマンチャンネル管理人です。コミネマンはダブルワークマン、ラブホのフロント夜勤バイトを終えて自宅に戻るところです。スピーチが強調されて風切り音も程よく入って臨場感もあって、私はいいような気がしますね。元ブログの風切り音対策、動画編集ソフトのパワーディレクター365ですと、このように補正ができるので、悩まれている方は試してみてはいかがでしょうか。有名どころの動画編集ソフトですと高いですが、パワーディレクター365ですと程よい値段で、基本的な機能は揃っており、直感的に操作できるので、私はおすすめをしております。今回は元ブログの風切り音対策、動画編集ソフトでどれだけ補正できるのかについてお伝えいたしました。少しでも参考になったなと思っていただけたんであれば、こちらのマークを押していただけると嬉しいです。これからもいろいろな動画を配信していきますので、よろしければチャンネル登録の方もお願いいたします。今回もご視聴ありがとうございました。それではまた。